乾杯なです。聞いて作られたワイングラスです。このグラスはミャンマーの古い町バケンで作られたグラスです。バケンはお寺や古い建物がとてもたくさんある有名な町です。で作りました。これは聞いて作りました商品ワイングラスです。မြန်မာの文字のガだが私はね、မြန်မာのシャに文字を買っていたので、シャが破れやすい。だから自然にこの丸い形になりました。だからမြန်မာの文字は丸い形が多いです。これは魚の形でしょ。日本語では魚でしょ。မြန်မာ語では魚をがと発音になります。ジュースを飲むときにもぴったりですね。ワインとかジュースとかどんな飲み物でもぴったりです。とてもおしゃれになります。